私の家は小高い丘の山に面しているところなので、窓際はちょっと森がよく見えるような環境です。気に入りの場所はやっぱりお庭が広くて、もう子供たちが大きい声を出しても怒られずに遊べる、子供が走り回って何かを追いかけてたり話してたり、もう声だけ聞こえるのも好きだし、私の理想の窓はお仕事部屋の窓なんですけど、仕事を始める前に机の前にポンって一つ窓があって、それをパーンって開けて仕事をしたいなっていう憧れがずっとあって、それをちょっとイメージして描きました。ターコイズブルーのような青い窓にすごい憧れていて、できればパッと目を引くような青い窓が好みです。両開きの外に開く窓っていうことで、まあ、こう開放的な感じに、作れたらなっていうのが一番最初に思いました。いい感じにできたと思うんですけど、やっぱ、はい、可愛くできたかなって。